今や、中村勘九郎さんの妻として有名な前田愛さん。しかし、そもそも彼女は子役出身であり、フジテレビ系、あっぱれさんま大先生にも出演されていました。また、中村屋ではなく、前田愛さんのご両親や双子とも間違われる妹さんといった彼女側のご家族についても調べてみました。目次、前田愛、あっぱれさんま大先生で活躍。前田愛、両親はどんな人？前田愛、家族に双子がいる。前田愛、あっぱれさんま大先生で活躍。子役として芸能界デビューを果たしている前田愛さん。その活躍はドラマはもちろん、フジテレビ系、あっぱれさんま大先生でもレギュラーを務めていました。当番組といえば、内山信二さんや加藤諒さんを輩出したことでも有名ですね。そんな元生徒である前田愛さんが現、中村勘九郎さんと結婚されたことに対して、以下のようにコメントされていたといいます。さんまは、不思議すぎるなぁ。君が結婚したとき、巡り合わせがすごすぎて、気持ち悪かったわ、わら、と冗談にしつつ思いを馳せていた。引用元、さんま、子供時代の、つまらない、勘三郎を見て芸人に。教え子が中村勘九郎の妻になるわけですから驚くのは当然かと思われますが、明石家さんまさんのこのコメントは、ただそれだけではないようです。実は、前田愛さんと明石家さんまさんが出会った原点である、あっぱれさんま大先生という番組は、中村勘九郎さんのお父さんであられる子、中村勘三郎さんの番組だったといいます。いわば、番組の生みの親が中村勘三郎さんで、前田愛さんを子役としてブレイクさせたのが、その番組と明石家さんまさんです。その前田愛さんが、中村勘三郎さんの息子、中村勘九郎さんと結婚したのですから、確かに運命的ですね。前田愛、両親はどんな人？夫である中村勘九郎さんのご両親に関しては歌舞伎界を牽引する方々ですので、言わずもがなですね。では、前田愛さんのご両親とは一体どんな方なのでしょう。実は、お母さんに関しては前田愛さんが結婚する前年の2008年に他界されているそうです。結納の折には、お父さんがお母さんの遺影を持って出席したと報道されました。前田愛さんはこの1、2年前から結婚について考えていたそうですから、少なくとも中村勘九郎さんとお付き合いされていることはご存知でしょうか。美縁の妻となる娘に対して、喜びと心配もあったことでしょう。何より、花嫁姿も見たかったでしょうね。一方、お父さんに関しての情報もこの記事しか見当たりませんが、遺影を持って出席するくらいですから、情の熱い方であることが見受けられます。前田愛、家族に双子がいる。前田愛さんは、実は双子なのではないかと言われることもあるようです。確かに、女優の前田亜希さんは彼女の妹ではありますが、2年下の純粋な妹さんです。では、なぜ双子と思われるのかというと、それはもちろん、めちゃくちゃ似ておられるからです。その最たるシーンが2001年公開の映画、ゴジラモスラキングギドラ大怪獣総攻撃、です。この映画で、モスラを見上げる姉妹、役として前田愛さんと前田亜希さんが抜擢されています。モスラで双子といえば、古くはザ・ピーナッツのお二人が演じた小美人ですね。彼女たちが実際に双子だっただけに、同じような役割をしている彼女たちも双子なのではないかと思う人々も多かったようです。ただ、前田愛さんと前田亜希さんが演じた、モスラを見上げる姉妹は小美人とは異なるそうですね。その他、姉妹での共演は、バトルロワイヤル2でもあったそうです。